値段は疑え。どうも皆様こんばんは、おはようございます、こんにちは。はい、コタパパです。今日もね、一つよろしくお願いいたします。はい、本日は7月1日なんですけども、サウンドピーツから新作カプセル3プロプラス正式に発売日が決まりました。もう早期予約キャンペーンも始まっております。またね、 30% オフで購入できますので、ぜひ応募してみてください。通常価格 13,880 円が、30% オフだと9,710 円ですね。どうやって応募するかって言いますと、ここの E メールアドレス、ここにですね、自分の E メールアドレスを打ち込んで登録するを押すと飛んでいきますので、それだけで OK です。そうするとですね、7月20日より ご登録いただいたメールアドレスにクーポンコードを送信しますよということになっております。まあ私はもう買いますけども、まずはその前にまだスペック俺見てないんですよスペック見ないで買うって言っちゃったですね、このプラスっていうのが今回のポイントなのかな。確かに高級感ありますね。多分ドライバー関係が良くなってるんだと思うんですけども、あと詳細、これを見ていきましょう。ドライバー関係ですね。オーディオ技術の革新、MEMSドライバーで始まる聴覚体験の最定義ということで、サウンドピーツカプセル3プロプラスは MEMSドライバーと、12mm のダイナミックドライバーを組み合わせたハイブリッド構成を採用しています。 XMEMS 社製、これなんと思うんだ、コーエル MEMS ドライバー、もし違ったらすいません、ドライバーが、高音域を駆動、シリコン振動板の硬さと軽さを生かして、高域の再生周波数帯域を広げ、音の歪みを抑えますと。低音域には 12mm 系の、バイオセルロース製のダイナミックドライバーを使用し、振幅の大きさを生かした、躍動感と迫力があるサウンドを実現しますということになっておりますね。ハイブリッド構成になっているんですね。LDAC に対応ですね。ハイレゾでワイヤレスでハイレゾを楽しむことができます。原音に忠実にトレースし、ハイレゾ音源の繊細なニュアンスを描き出しますということになってますね。注意点としては、マルチポイントとの併用はできないということですね。あー、これできたらよかったのにな。ノイキャンに関してはマイナス 45dB、 あー結構強いですね。でアダプティブ ANC っていうことなので、ハイブリッド方式を採用、左右2つずつのマイクで的確にノイズを拾い出します。と過聴域で最大 45dB というノイズ低減効果を実現、周囲の雑音や装着状態、耳の形状に応じてノイズキャンセリング効果を自動調整することができます。そうですね、アダプティブなんでね、周囲の環境に合わせてノイキャンの強さを自動調整してくれるっていうのがアダプティブになります。で効果的に騒音カットしてノイキャン時の、閉塞感を低減し、長時間の利用にも耐えられる快適性も備えております。と ANC をオンにすると外受動の、構造と装着状態に適したノイズキャンセルレベルを検出するアルゴリズムのため、音楽が再開するまで約2秒かかります。タイムラグがあるんですね。外受動の構造を把握するんだ。バッテリーが、最大43時間。あ、すごいですね。イヤホン単体で約 6.5 時間。ノイキャン、そして AAC を有効時には5時間。でケース併用で最大43時間というパワフルなバッテリーを搭載しましたと。オンラインミーティングや旅先、旅行先など、長時間使用でも、充電残量が気になります。まあ、LDACとかね、使用状況によってこの辺はだいぶ変わるので、あくまでカタログスペックという風に捉えておいた方がいいと思います。サウンドピーツとして初めて XMEMS ドライバーを搭載したノイズキャンセリング完全ワイヤレスイヤホンだよと。音楽の新たな次元、今ここにということですね。1万円を切って買えるんですね。これ通信規格ですね。 Bluetooth バージョン 5.3 となっております。対応コーデックは SBC、AAC、LDACワイヤレス充電については出てなかったな。防水規格 IPX4 ですね。まあ、急な雨ですとか、ちょっとした汗だったら全く問題にならないですね。イヤホン片耳 5g。まあまあ、平均的、もしくはちょっと軽いぐらいですね。なるほど。とうとう MEMS ドライバーできましたか。高音域が MEMS ドライバー。中低音域がバイオセルロース製のダイナミックドライバー。
これはちょっと期待してもいいかもしれないですね。で、LDAC も使えると。で、ノイキャンはアダプティブだと。最大再生時間が43時間。スペック的にも、いいんではないでしょうか。なるほど、わかりました。買います。はい。いいじゃないですか。で、なので、早速、この後エントリーしたいと思います。皆さんもね、応募期限がこちらですね、2024年7月10日水曜日23時59分まで応募できます。その1分後から発売が開始されます。プラスっていう感じで来るのはなかなかないですね。それこそ B2 スタジオバッツプラスとかその辺が思い浮かびますけども、ぜひ皆さん応募してみてください。翌日ぐらいには届くのかな、すいません、ちょっと内容がまとまらない内容になってしまって、なおかつ、スペックを見る前から買うと言ってしまってスペックを確認して改めて、こちらを買わせていただきます。グダグダなんですけど、本日の動画はここまでとさせていただきます。本日はね、情報共有目的として発信させていただいております。本日もね、最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。今回の情報が少しでも役に立ったようなと思ってくださる方はね、よろしかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。あとね、高評価をいただけるとね、私の動画作成モチベーションがバキッと上がりますんで、その辺も合わせてよろしくお願いいたします。はい、それではね、発売を楽しみにして待っていたいと思います。皆さんとはまた次の動画でお会いしたいと思います。それでは皆さん、お疲れ様でした。またね、バイバイ。